まして誠にありがとうございます。お操縦してください。本線出港しますと、新潟港抜け高速で航行いたします。新潟港までの所要時間は65分、新潟港着岸は13時20分を予定しております。本日の佐渡海峡にとっては天候、曇り、海上穏やかとなっております。今回の安全につきましては、乗組員一同細心の注意を払って運航しておりますので、ご安心くださいませ。なお、浴槽航行中海上漂流物を避けるため、気を取り付けてまたは急停止をする場合もございますので、安全のためご着席の上、シートベルトの着用をお願いいたします。また、お手洗い等でやむを得ず席を離れます際には、お足元に十分ご注意くださいませ。お客様に